大変長らくお待たせいたしました。これより日本の司法を正す会5周年記念公演と緊急シンポジウムを開催いたします。本日は前半に記念公演、後半に緊急シンポジウム、そして終了後には懇親会という3部構成にてお送りいたします。懇親会が先ほどお話がございましたが、小川前法務大臣をはじめ多くの方々にご列席をお願いをしております。皆様には後ほど楽しみにしていただければと思っております。私は本日の司会を務めさせていただきます、若い世代の政治参加を考える経営者の会をとして活動しております、新しい風新風の会の代表をしております田中浩二と申します。どうぞよろしくお願いいたします。あれも至らん点があるかと思いますが、どうぞ皆様の世界のお力添えを賜りまして、この会を成功させたいと思いますので、よろしくお願い申し上げます。それでは、大会に際しまして、日本の司法を正す会代表の村上正邦元参議院自民党議員会長より、開会のご挨拶をお願い申し上げます。村上代表、よろしくお願いいたします。どうも皆さん、お足元の悪いのによくこうして、たくさんお集まりいただきました。今日テレビ見ておりますと、西日本九州地区は大豪雨で相当被害を出しておるのであります。お亡くなりになられた方々、被災なさった方々に心からお悔やみを申し上げちょうど今年で5年にこの司法正す会を設立いたしまして、今年の1月に、5年を迎えたわけなんですが、本当に月日の経つのは早いなと、歳月人を待たずという言葉がありますが、そうしたこの時の流れの速さに、今更私もただただこの志半ばで国会議員を辞しまして10年になるわけでございます。今ほどバッチのないのを悔やんでおります。悔やんでもこれはもう悔やみを押せないわけでございますが、その分今日この記念講演で亀井先生にお願いをしたわけなんですが、亀井先生頑張ってもらいたいなとこう思っております。ちょっと皆さんご紹介いたします。亀井先生です。亀井です。それから今丸山和也先生がお見通りました。ちょっと議員でかつては行列のできる弁護士ということで、また24時間テレビで感想なさったことも去年おととしでしたか、つい最近のことでございますが、いずれにしても時の流れは早い、そのようなことを私は最近つくづく思っております。私もこの8月で80歳を迎えると、80までよく生きてきたなと、国会に出た頃は80なんてまで生きるんだろうかとこう思っておりました。しかし亀井先生なんかと会うと、もう我々の人生も先は見えてると、先生も見えてると思い切ってこの命を使っていこうじゃないか。この命というものは自分のためにあるんじゃない、社会のために、多くの人たちのために私があるんだ、この命を多くの人たちのために使ってもらおうということを常々誓ってきた仲間でございます。そうした意味で今じくじたる思いをしながら